ではこれからダンベルプレスで胸を鍛えていきましょう。ペースは2秒でダンベルを持ち上げて4秒かけて戻してきてください。はい、では胸意識してやっていきましょう。はい、いきます。せーの。1、2、4秒です。1、2、3、4、はい、2、1、2、3、4、3、2、いいですよ。1、2、3、胸を伸ばして、4、2、1、2、3、4、5、2、1、2、3、4、6、2、1、2、伸ばして、はい、7、2、1、2、ダンベルが床と平行になるように、8、OK です。はい、1、2、3、4、はい、9、2、1、2、ここからあと3回いきましょう。はい、10、2、1、2、3、あと2回です。せーの、1、2、1、2、はい、ラスト頑張りましょう。せーの、1、2、4秒です。1、はい、2、3、4、はい、お腹前にダンベルください。お疲れ様でした。ありがとうございます。